肉料理研究家たるものね、筋肉に嘘はつけないんですよ。今日もいい天気だ。筋肉の鼓動を感じる。大自然と一体になること、それが筋肉の始まりともいえる。今日は筋肉の始まりと終わりについて語っていきたいと思います。違うね。筋肉ってのは生まれた時から体についてる。死ぬまで、生まれてから死ぬまで体に必要なもの。いわば親より長い間生きる、そういった存在なんですよ。だから機嫌を損ねられたら機嫌を毎日取ってるのは大丈夫か、元気か、大変です。時に喧嘩し、時に共に喜ぶ、そういった筋肉の機嫌を取ってるんですね。目指してるところ、料理研究家としてはですね、ユニバーサル筋肉ジャパン、あれ？スタジオ優勝、まあ、それを目指して日々邁進しているところですね。筋肉筋肉筋肉皆さん、筋肉を鍛えてみてください。筋肉命、筋肉命。筋肉は裏切らない、そして筋肉を裏切らない、ウィンウィンの関係がこれからも筋肉を作っていくんですね。筋肉と大地に感謝して。マグマー。